するしない？思ったら、青学おめでとうみたいな。あ、すごいじゃんってこと？そうそう、え、ちょっと麻雀すげえ頑張ってても成績良かったんだね、やっぱりね、それ。ちょっと自力でカバーした。いや、かなり自慢ですね、それはね。わかる。もしかしたら麻雀が受験勉強にちょっと生かされてたかもしれない。得意な科目何だったんですか？国語。言い方が国語は相当ね、全国で2位とか入ったこと。おかしいよ、この子。だってそのいろんな人からさ、だってみなりもさ、印象に残りやすいじゃないですか、うんうん、声かけられること増えました？めちゃくちゃ声かけられる。え、でどこで、どこで電車とか？まあ電車はもちろん、ホーム、一番多いのはホームかな。駅のホームなの？電車のホームで待ってるとめっちゃ声かけられたりするし。なんで声かけられるの？松本ティー、松本ティーもあったし、松本くんもあるし、松本っていうのも呼びて、まっちゃんって言われた時もあった。なんか違う人想像するけどね。いや、僕もなんかそのある程度出始めて初めて声かけられた時があったんですよ。で、まっ、あ、まっちゃん、松本くんじゃんって言われたの。知り合いみたいな。で、僕なんか顔見ないでイヤホンつけたんですよ、うん、顔見ないで松本くんじゃんって言われたから、知り合い来たと思って、ご無沙汰してますみたいなやつ。初対面です。初めましてで、いや、別途行っちゃったよみたいな。鈍い位置間違えたね。ごめんなさい。こんにちはにしとけばよかったのに。いつか会ったあの方、ごめんなさい。いや、謝るとこないよ。急になんかその、なんか友達のテンションで来た向こうもすごかったと思う。そうそう。あ、だからこれが、あれの力かと思って、声かけられるかと思って、あと野球場とか、新幹線とか、ご飯屋さん、飲み屋さん。いや、道。やっぱ印象的なんだね。うん、でもやっぱ、その年齢層も女性も男性もいっぱいいますけど、うん、若い学生が多い。あ、お父さん好きな人若い子多いんだ。あと、なんか不良に好かれる。でしょうね。悪そうなやつすげえよ。なんかわかる気がする。悪そうな人めっちゃね、いつも笑ってます。見てます、うん。応援してますみたいなのが。なんかルイトモみたいなやつ。ルイトモ言うな。でも似ている方法便利好きじゃん、みんなやっぱり。ヤンキーはヤンキーが好きですし。滝沢さん。滝沢さん、俺ヤンキーとおじいちゃんおばあちゃんにめっちゃ乗ってるから。おじいちゃんおばあちゃんの受けも確かに良さそう。いや、話すまではちょっときついかもしれないですね。おじいちゃんおばあちゃんは。そうなんだ。人となり見えるとすごい可愛がってもらえそう、ね。まあ元は、結局別にそんな、こんな見た目してますけど、こんな見た目っていうか別にすげえ怖くしてるつもりないけど、うん、まあなんか、見た目倒しというか、見かけ倒し。意外と怖くないよね、喋ると。え、だから嬉しいでしょ、そうやってさ。なんか、周りもからもさ、すごい可愛がられて、いろんなとこで声かけてもらって。うん、あ、嬉しい。だから引きこもり率減るんじゃない？いや、でも、結構その、ネガティブなわけじゃなくて、街で結構声かけられるのって、やっぱりなんか、緊張するっていうか。変装しろよ、じゃあ変装。でも僕なんか変装しても意味ないから。帽子かぶってマスクしたら。でもでか、あいつでかみたいになるから。でも普段会ってないと身長のそのタッパわかんないでしょ。まあでも変装とかもめんどくさいし。まあ実際だから変装しなくてもめんどくさいと思うから多分どうでもいいんでしょ。でも隠せるフォルムだけどね。だって村上さんとかも隠せないじゃん、あれ。何にじみ出ちゃってるじゃん。村上さん帽子かぶって、あ、でも目も特徴的だから。そう、声があとうるさいし。ね。だから無理じゃん。でも松本ティはそんな口数多くないし、隠せるけどね。そう、なんかね、ちょっと、道とか歩いてても電車乗ってても、佇まい結構気をつけようみたいな。でも大事だよ、MEが。そう。いろんなところで見られてるという意識は持った方がいいと思います。まあ別に見られてるのでも見られてなくてもちゃんとした方がいいんですけど、よりね。してね。より。今後の野望って何？今後の野望ね。まあなんか、麻雀プロになった時は、正直麻雀で食ってこうとは全く思ってなかったんですけど。え、そうなんだ。麻雀で別にやってること、なんかその時は別に普通にアルバイトしてて大学生の時になったんで。うん、で、まあ普通に麻雀好きだったんで、麻雀プロになってみないかって推薦があったんで。で、なったんだけど。声が。そうですね、なんか、知り合いの人が、五十嵐さんに推薦してくれて、うちの代表の。そうなんだ。生きのいいのがいるから入れるわ、みたいな。受けさせるわって、で、試験受けたのがきっかけで、まあ、今回 M リーグとかこういう、もしかしたらご飯を食べていけるかもしれないみたいな、麻雀の今までの革命ですよね。なったんで、
麻雀でね、もういずれほんと麻雀が学校の科目になればいいなぐらいに思ってるんですよ。それはないら。いや、わかんないでしょ。1時間ならあるかな。1時間。道徳みたいな。道徳みたいなやつで、なんか、毎週はないな。うん、毎週はちょっとやばいね。日本は終わるかもしれない。ちょっと違うか、それは私、麻雀大好きだけど、もっと子供は頑張らなきゃいけないものがたくさんある気がするな。うん、家庭科みたいな感じで。図工みたいなやつでね。うん、まあまあ、冗談はさておき、麻雀で、なんかもうこれから生活できて、すごい麻雀が稼げる商売、商売っていうか、そのプロ、麻雀プロっていうのが稼げるっていう、その理想の職業になって、すげえ目指す人がいっぱいになればいいなと思ってて、その目標になるために、すごいいっぱいお仕事して世に広まっていく松本幸四郎っていう麻雀プロが世に広まればいいなと思って。完全な模範解答だね。つまんない。すげえつまんない言われるんだよな。なんかさ、いい昔からさ、いい子でしょ。結構自分でもなんですけど。自分のさ、ダメな話ないにはないの。自分のさ、これちょっと、あんまりちょっと良くなかったなとかさ、失敗談とかある？基本的に失敗しないように考えて動くタイプでしょ？なんかそう、僕結構、お気に行くというか、うん。そうだね。結構なんかそのトークもお気に入ってる感って、別に、面白くないんですよ。面白くない。何？人間がちょっとね、うん、面白くない。でもそこが魅力だと思うよ。ブレないでほしい。うん、その、ちゃんと、麻雀界では少ない、まともな人間っていうジャンルを、ブレずに、そう、でも来年あたりとか、急にさ、いろいろさ、女子はべらせてさ、遊びまくったりとかしたら、あいこマジで嫌いになるもん。仲良くしようもん。そう、気をつけて、本当に。ということで、松本さんにたくさんお話聞きました。ありがとうございました。松本さん、これからもブレずに、ちゃんとそのキャラでいてね。うん。ね、またいろんな変化があったらぜひ報告に来てください、はい、いやもうこれからも多分いろんな部署でね、部署って言っちゃった場所で、まあ、経験していくこともいっぱいあると思うんですが、そうよ、これからよ人生。はい、この麻雀の匠と、うん、まあ、このトーク見てくれたファンの皆様、まあ、ファンでもそうでもない、これから、まあ、今日松本初めて知ったぜみたいな人も、今日からファンの方もいるよ。そう、もうなんかこんな僕ですが、応援していただけたら幸いです。婚活何これ、お見合いパーティー、お見合いパーティー人気出そうだけどね、行ったら、うん、来てください、来てください、応援よろしくお願いします。また匠にもぜひ出てくださいよ、はい、ちょっとね、また出るときにはさらにレベルアップした松本を見せれるように、お、また麻雀匠、いろいろ多分いろんなゲスト来ると思うので、これからもよろしくお願いします。ありがとうございます。わざわざ匠の宣伝まで。さあ、そして今回も松本ティからプレゼントがあるということで、はい、プレゼントあります。何が、これはまずね、麻雀の匠の方でもやってた、うん、まあ、サイン入りチェキ。お、まあ、いるかいらないか本当わかんない。いらなかったら本当に、当たってしまったら、もう、ポイってやってるみたいなので。いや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 、麻雀強くなるから、これ持ってると。そう、このチェキを1枚と、うん、はい、あとは、僕の、まあ、先日、松本 T シャツが、ついに出た。松本 T シャツが、はい、松本 T シャツが、グッズとして販売されたんですけど、まあ、それをまあサインして僕のサイン入りで、まあ、僕のイラストがプリントされてる T シャツなんですけど、それをプレゼントしようと思います。ぜひ外歩いてほしいね、それで。そう、ちょっと外歩くの恥ずかしい方はパジャマにしてもらってリアルだね。そうなので、まあ、これもコメントしていただいた方かな、はい、コメントしていただいた方から抽選でプレゼントという形になるので、まあ、コメントお待ちしてます。どしどしよろしくお願いします、はい。さあ、松本っていう方、はい、お会いできるのを楽しみにしております。はい、こちらも楽しみにしております。はい、視聴者の皆さん、本当長い時間ご視聴ありがとうございました。最近の趣味なんだろう。趣味、うん、あ、不意に球投げるタイプだから。不意に球投げるタイプ、うん、なんか今その話考えてたら俺、なんで趣味こんなねえんだろうって思ってめっちゃ悲しい。新たな趣味を作ってください。面白い趣味あったら教えてください。募集中だね。さあ、それでは動画最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ツイッターもフォローしてね。では皆さん、またお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。ありがとうございました。